どうも肉まんです。今回コストコ購入品紹介開封編です。それでは開封編スタート。まずはじめに韓国産カルビタン 1kg 入り、お値段が1680円でした。賞味期限は買った日から5ヶ月間ぐらいありました。コストコでは韓国のスープちょこちょこ取り扱いがあって美味しいものが多い気がします。個人的にはユッケジャンスープが美味しく感じるみたいで、ユッケジャンスープが好きなことが多いです。今回はカルビタン、カルビタンについて調べてみました。韓国料理の中でスープは何々区何々タンと呼ばれ、地味で小さな汁物からメインディッシュとなる豪華なスープまで、材料も味付けも多種多様です。中でもタンがつくスープはサムゲタン、ソルロンタン、カムジャタン、チオタンなど、肉や魚をふんだんに使って大鍋で仕上げたダイナミックなスープ料理のイメージがあります。そんなタンの一つカルビタンは、牛カルビ、あばら肉の塊を長時間煮込んだ贅沢なスープ。伝統的な韓国料理におけるスープストック、すなわち出汁の基本は牛であり、牛骨、牛筋、牛肉を水から長時間煮込んだものが味の基本となるため、カルビタンは韓国の王道スープだと言えるみたいです。確かに韓国の出汁というと出汁だが人気商品ですが、あれ牛肉ですよね。今回すごく高級そうなメーカーさんなんですが、ちょっと読めないです。高級食品、骨付き牛カルビを長時間じっくり煮込んだ贅沢なスープ、柔らかい牛カルビがたっぷり入った一品カルビタン。こんな感じで写真はたっぷりな牛肉、レンジと湯煎調理があるみたいなんですが、湯煎調理していきたいと思います。さすがに1キロあったのでちょっと並々になってしまいました。ネギを足すと美味しいみたいなのでネギ足してみました。うわ美味しそう、いただきます。うわ美味しい。味は牛肉の出汁が効いててすごくシンプルな味です。ただシンプル味ながらも牛肉の出汁の味がしっかり出てるので満足感がすごくあります。そしてお肉なんですが、とっても柔らかく牛骨からすっと離れていきます。脂身の部分も程よくあり、口当たりがものすごく良かったです。しっかりとボリュームのあるお肉で食べ応えありますね。そして私はちょっとネギ入れたんですけど、これのピリッとした辛さもスープとマッチします。入れた方がアクセントになっていいかも。食べてみて満足のいくスープで、買った時はお値段1680円とお高めだなぁと思ってたんですが、牛肉の出汁の効いたスープ、そしてお肉のボリューム感、食べ応えもしっかりあり、妥当な金額かなと思いました。パッケージには3、4人前と書かれてますが、個人的には2人前でちょうどいい量です。これは美味しかったのでリピートあり。見てこれ、こんな感じでするっとボリュームのあるお肉、たまらない。続いて老舗練り物屋のおでん、810g 2袋入り、お値段が1298円でした。1袋あたり649円です。賞味期限は買った日から3ヶ月間ぐらいありました。今回冷蔵コーナーにおでんが販売されてました。香り立つカツオと昆布の合わせだし、今回入ってるのはこの6種類が入ってます。
一般的なおでんの具かなと思います。箱がすごくしっかりしてて、ギフト用なんかで販売されてそうな見た目。では開けていきましょう。オープン。箱から出してみました。中はこんな感じでシンプルなパッケージですが、賞味期限と書かれてます。中には6種類の具材のものが各2個ずつ入ってます。ボリューミーでとっても美味しそうです。出汁はこんな感じの色合い。香りは練り物の香りがしてきます。いただきます。思ってた以上に具材がしっかりしてます。味はカツオと昆布の出汁が効いてるんですけど、私がいつも食べ慣れた味よりかは甘さがほんのり効いてる気がします。製造者さん山佐さんで、兵庫県姫路市で作られてるみたいです。なのでやっぱり関西方面と関東ではおでんの味付けもちょっと違いそうですね。そして何より具材、具はもそうなんですが、一個一個ボリューム感があり、今手作りしたかのようなレトルトさを感じなかったです。食べてみて、最初1袋あたり649円はお高いなと思ってたんですが、中の具材が普段売ってるレトルトのおでんの具材とは比べ物にならないぐらい、練り物の食感、ボリュームがすごくあったので、とっても満足いく商品でした。小腹が空いた時の夜食とかお酒のおつまみにぴったりかなと思います。ちょっと味が食べ慣れてない味だったんですが、出汁が効いててとっても美味しかったのでリピートあり。美味しそうに出来上がってそうです。本当に簡単に作れるんで、もうちょっと固めた方が良かったかな。うわ、美味しい。続いてゴディバチョコレートクランチシガバージョン3種36個入り、お値段が1868円でした。1個あたり52円です。賞味期限は買った日から6ヶ月間ぐらいありました。8月の終わりに沖縄県滋賀県で新しい倉庫店がオープン。
それを記念してのゴディバの新規店オープン記念商品です。今回私はシガバージョンを購入しましたが、沖縄バージョンも販売されてました。中に入ってる味はその県で採れる食材が使われてそうです。中に入ってるのはこの3種類で、アドベリー味だけは8粒です。その他が14粒では、開けていきましょう。オープン。箱から出してみると中はこんな感じで入ってました。すべてカラーインジ、個包装になってるので持ち運びやすく、シェアもしやすいです。大きさは直径3センチ、高さは1センチぐらいありました。パッケージ通り色鮮やかで映えますね。じゃあまずはホワイトアドベリークランチチョコレート、ピンク色です。ベリーのいい香り、いただきます。あー、これ美味しい。食べる前から香りがものすごくよく、食べた後も口の中、鼻を抜ける香りがラズベリーだったりベリー系の香りがしっかりあります。ホワイトチョコレートなのですごく甘いのかなと思いきや、酸味がしっかり効いてるので嫌な甘さは感じず、ベリーの芳醇な香りと味が楽しめました。クランチチョコのザクザクといった食感もまたいいポイント。じゃあ次はホワイトアサミヤ煎茶。うわ、美味しすぎる。食べた瞬間から煎茶の抹茶のような渋みと苦みがしっかり感じられて、チョコレートの甘さとマッチしてます。これだけの濃厚な煎茶の香り、味が楽しめる商品なかなかない気がします。じゃあ次はミルク土山ほうじ茶。これも美味しすぎる。食べた瞬間からほうじ茶の芳醇な香りと味が楽しめます。これも先ほど同様甘さ控えめで、チョコレートとのバランスがとてもいいです。ゴディバのクッキーでほうじ茶クッキーっていうのがたまにあるんですが、それ以上に濃厚な味を感じさせてくれます。食べてみて、もともと私はコストコで販売されてるゴディバの商品の中で、私はクランチチョコシリーズが一番好みな味です。いろいろな味が販売されてきた中で、今回シガバージョン和風テイストになってて、どの味もとっても濃厚で今までの中でも一番好みな味わいです。シガバージョンもう入荷はもしかしたらないのかもしれないんですが、もし見かけた時購入してみてください。どのフレーバーも完璧な味、美味しかったのでリピートあり。こんな感じで今回コストコ購入品紹介開封編でした。最後までご視聴ありがとうございました。今回買った中で外れっていう商品は一つもなかったです。どれも美味しく、ただ特にまたリピートしたいなと思ったのがゴディバシガバージョンのクランチチョコレート。この味とっても美味しく、和テイストの味が好きな方はぜひ買ってもらいたい商品です。私も2週買えず3週目で、その時に行ってない倉庫店さんでギリギリゲットできたんですが、もしかしたら余ってる倉庫店さんあるかもしれないですね。もし見かけたらぜひ挑戦してみてください。今回のフレーバー美味しすぎました。ぜひ気になるものあったら挑戦してみてください。また次の動画もお楽しみに。